今回私は群馬県太田市にある天然温泉ゆらぶ太田店にやってきました。国道50号沿いにあって、地元の方はもちろん県外からもたくさんのお客様が訪れる大型温浴施設なんです。こちらにはどんなお風呂とサウナがあるんでしょうか。早速行ってみたいと思います。サウナの本場フィンランドで生まれたロウリュ。サウナストーンに水をかければ体の芯から温まる。自然の中でロウリュを味わうバレルサウナ、自宅で楽しむならナチュラルスパロウリュ&ドライ。ロウリュ式サウナはナチュラルスパで検索。こんにちは。あ、こんにちは。こちらは商業施設エリア内にあっていつも賑わってますよね。はい、ありがとうございます。とお風呂が11種類で、サウナが全部で3種類、1日楽しめる施設となっています。サウナは3種類ございまして、まず男性女性の浴場にスコールサウナが1つずつで、男性の露天エリアに、テントサウナが1つで、あとは館内着を着て過ごしていただく、モンゴル式サウナが3階にございます。モンゴル式サウナですか。はい、初めて聞きました。モンゴルの爆斑石と富士山の溶岩石を炉で800度に熱してトロッコに乗せて出てくるサウナなんですけれども、はい、ドーム式のサウナになってまして大変人気になっています。一日ゆっくり過ごすそうですよね。であとはカプセルホテルも併設しておりますので、宿泊することも可能です。ホテルもあるんですね。はい、宿泊していただけますと館内すべての施設が、楽しめると思います。はい、ぜひ利用してみてください。はい、行ってきます。おー、めっちゃ広い。なんかいい香りがする。開放感がすごい。失礼します。こんにちは。ではこれよりロウリュを行います。お願いします。お願いします。ロウリュイベントってどれくらいの頻度で行われているんですか。月に大体15回ぐらいで、外部から熱波師の方をお呼びして行うこともあります。で、実は私たち社員全員が熱波師の資格を持っているんです。そうなんですか。はい、すごい、とろけそうです。おお、めっちゃ来た。お願いします。はい、おー、あー、やばい、気持ちいい。この後入る水風呂、はい、めっちゃ楽しみです。露天に大きな水風呂があるので、はい、ぜひ行ってみてください。あ、潜っていいんだ。あー、気持ちいい。あー、広い、泳げそう。群馬名物のざるひも川うどんが来ました。私、関西出身なんですけど、こんなにぺったんこのうどんは初めて見ました。いただきます。おいしい。めっちゃ弾力があって、喉越しもつるっとしてて、めちゃくちゃ食べやすくて美味しかったです。サウナに入った後にこういううどんもありかも。サウナで生まれたロウリュ。サウナストーンに水をかければ体の芯から温まる。自然の中でロウリュを味わうバレルサウナ、自宅で楽しむならナチュラルスパロウリュ&ドライ。ロウリュ式サウナはナチュラルスパで検索。